ここか。穴だ。また水の中落ちんじゃねえ。いやだな、ここ。待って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 。おお、なんだ。おお、動いてる。なんか、ちゃんとさ、動いてる子に会えるのは、初めてじゃないかい。で、君らは、もう、どうしたってんだよ。目は光ってるけども、デトロイトビカムヒューマンでこういうところあったよ。あ、いる!俺の天敵!いや、彼に捕まってけばいいとかじゃない?ほら、あそこなんか捕まるとこあるよね。もう一周してきてくれたら、捕まろう。来た!彼に、捕まる!多分これで、あの魚にパックンされないで済むんじゃないかなと。ああ、このおもちゃくん、意志があるようでないのか?ずっと周回してるだけだもんな。なんとかなったっぽいぞ。これでもう話していいのかな?で?どこに行くんだい?地は、あ、壁か。じゃあ上だ。あ、穴がある。多分そこに入るので正解だよね。一応上見るけど、なんもないね。オッケーオッケー。じゃあ下だ。じゃあ入ってみるか。どこに繋がってるんだい?わあ、なんだなんだなんだ。やだやだ、この自分の意思に関係なく流されるのすっごい嫌い。え?どこよ?上かな?なんだ、なんか神秘的なミュージックが聞こえるぞ。なんだここ。すげえいいホテルのラウンジっぽい。なんだなんだなんだ。お？え？嘘。いや、え、嘘。もしかしてもうこの世界って人間いなくて全部アンドロイドだったってこと？あの防護服着てるやつらも全部あれアンドロイド？人間なんかもういないの？おお、見てる、こっち見てる。いや、でも僕も君も似たようなもんじゃないか。なんだ、なんか寂しそうだよね。もしかしてさ、囚われの身なんじゃないか、このアンドロイドってのは。みんなプログラム通り生きてる。ああ、なるほど、みんなプログラム通り生きてる物体なだけであって、感情はまああるのかもしれないけど、まあ自由はないんだよ。そしてそんな世界でもう人間もいなくて、でおもちゃが動き出すウイルスが蔓延してしまったと。でおもちゃはその感情を持って自由に動ける存在で、これはこのアンドロイドたちにとってまあ脅威なのか、それともなんていうのかな、表現が難しいけど、待って、奥にいるやつどうした？エラーが起きてるのかな。あー、なるほどね。正常に機能してないアンドロイドは囚われてるんだ。まあアンドロイドでいうその正常に機能してるというのは、つまりシステム通りに動くってことだよね。だから感情を持っちゃいけないんだよ。まあマジでそれもうデトロイトビカムヒューマンじゃね。危ない、死ぬわよ、危ないわよ。オッケー。そうだから、こうやって自由に感情を持って動けるミスター M みたいなおもちゃの軍団がアンドロイド軍にとっては脅威、いや敵っていう扱いになっちゃうんだ。はぁ、そう思うとなんかいろんな考察もできるよね。このミスター M 君、実はこうやって意思があるけども人間の魂が映ったのかとかね、そういう風にも考えられるよね。もう人間がいない世界、アンドロイドがアンドロイドを作る世界なんだよ。いや、マジでそれはね、起きると思うよね。未来、この現実世界で。文明が発展しすぎるとそうなると思うんだよ、絶対に。で、めっちゃ面白いじゃん、このゲーム。こっち側登って。そっかそっか。じゃあさ、実験してたちょっとイカれたおっさん、あのおっさんも人間じゃない？あのおっさんは人間だったのかな？そんな感じもするよね。いやでも、エラーが起きたアンドロイドなのかと、そういう線もあるか。
で、こっち側に移動すると。え？あの人工知能軍団に見つからないようにして。ああ、おもちゃたちがかわいそうに。まあ、こうやっていっぱい話してますけども。ガー、お前かよ。仲間じゃないか。ひでえ初見殺しだよ。全然わかんないじゃん、これで。そうそうそう、こうやって話してますけども全部憶測なんだけどもね。ウイルスかどうかもわかんないし。あぶねえ。で、またあの子が見てないタイミングで行くんでしょ。 OK。 で、これ持って。多分これ大丈夫だよね。隠してたら大丈夫だよね。大丈夫でした。 OK。 よし、行こう。いや、なんか思った以上に俺が好きな雰囲気のゲームだった。めっちゃいいゲームじゃん、キープアウト。まさかこの AI 文化の方にまでね、話が広がってくるとは思わなかった。なんか来てる、来てるわ。見つかっちゃったわ、見つかっちゃったわ。ひどいわ、痛いわ。なんだあいつ、なんでわかった。いや、これどうしたらいいんだろう。最短距離で行っても多分ダメじゃない。ダメだよね。ここにいればいいのか、ここ。いや、全く見えねえし。いや、あー、捕まえられたわ。頑張って駆け抜けてみる。もうそれしか思いつかないわ。ここも頑張って。いや、多分違ったのかな。やっぱ違うな。どうすんだろ、これ。来るしょ、引き返すとか。違うな、違うな。無理だな。頑張って駆け抜けるしかないのか。いや、そこで今一瞬ね、つまずいてんだよな。つまずかないように。おー、今のうまいんじゃない。だけど無理だよな。おー、いけたわ。何が、あー、なるほどね。ちょっとだけつまずいてたのがダメだったってことか。すげー繊細じゃん。で、何ここ、その何、今のホース、すごく気持ち悪い。え、ここ何。そしてコンベア、あれ、このカラスもさ、全部ロボットなんだな、きっと。だから目が光ってるんだ。あ、だから、あのさ、車にさ、突っ込んできたカラスいたじゃん。あの子はエラーが起きたかなんかで、突っ込んできたんだ。ってことは、この世界にいる動物もみんな、アンドロイドなんですね。で、これはこうして、渡っていけばいいのかな。なんか下におもちゃくっついてる。なんか終わりが近づいてる感じしないってずっと思ってるけど、なかなか終わらない。なんなんだろうね、その上。後ろにいるのなんだこれ。下を降りていいのかな。降りてみよう。大丈夫だ。なんだなんだなんだ。はい、あー、ダメでした。ここは、お、箱か。箱の上に乗るってことじゃないか。ん、じゃあ行ってみよう。うーって、行けたわ、行けたわ。ていうかさ、おもちゃ、このミスター M のそれ箱だよね。なんで作ってるんだろう。だってさ、アンドロイドなんて必要最低限のことしかさ、しないようなもんだと思うんだよ、その感情がなければね。ってなるとさ、そもそもおもちゃって存在はさ、この世界にいらないと思うんだよ。で、君ら来るのね。無理じゃん。え、3体は無理だな。いや、でもいけんのか、頑張れば。勢いで行ってみよう。勢いで。あ、意外といける。いける。いけないか、いけない、許して。いや、これはさ、落とすんじゃないか。危ない、危ない。おい、水槽、水槽、めっちゃうまい。で、君だけ遅いのなんなん。避けれるか。よし、いった。まだいるんじゃない。送るな。オッケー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 。よし、オッケー。送るなって言っちゃったな。そして右か左か、左か。で、なんか後ろの雰囲気はさ、なんか前俺が実況したさ、ビヨンドトゥーソウルズの雰囲気にも似てるんだよな。デトロイトとビヨンドが合わさったような。っていうか、デトロイトもビヨンドも同じ会社だしね。はい、いいね。なんで、なんで包丁あるの、何のために。で、後ろのその、何なの、そこ。別次元に繋がってそうな、そこは。こっちかな。いや、違う、いいのか。カラス、
いや大丈夫か、いや走り抜けてくればいいんじゃないか、大丈夫か何なの何なの何なの、いや特に何もしてこなかったし、てかえ手前のそれは何、気にしないで行こう、うん見なかったことにしてわーごめんなさい、あ待って待って、このカラスはこれマジモンじゃね、で人間、いや違うアンドロイド、もう人間かアンドロイドかもわかんない、何それ怖っ、やーめてー、いやそこむず、タイミングちゃんと、いやあるなパターンあるもんね、今だ、いいね、そしてうわーい近い近いな、お前は近いぞ、あー危ねー、えむずくね、ここは一緒、うわーえどうすんのそれ、勢いで行ってみよう、勢いで行ってみよう、勢いで行けてる、勢いで、うわーすごい、うわーごめんなさい、うわー許して、よしノーノー、うわー行けそうだった、勢いで行けそうだった、よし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 、勢いで、いや勢いでいかない、ゆっくり行こう、ここは多分大丈夫、ここのタイミングで OK、そして怖い怖い怖い、ここ近い近い近い、今だ今だ、よーし OK、 行ったぞ、フォアバラいるぞ、気をつけろ、お前だけなんか手切れだな最後の君だけなんか手切れじゃねえかスキンケア、よーし OK、 なんだ墓場じゃ、わーこれはゆっくりジャンプか、分かった、ここ怖え、頭スレスレ怖え、いけるか、いけるぞ、よし、かわいそうに、で登っていって、いやー多分ね、なんとなく最後までこのゲームプレイしても詳しくこの世界のことを説明はしないと思うんだよ、なんか説明するのが野暮っていうかさ、でどこ行くのこれ、だからこれはもう各々が考察するような、そういう感じなんだろうね、痛い、ああ分かった分かった、その手だ、その手の上に乗るんだ、だからどれぐらいかな、タイミング見るんだね、えタイミング見て、えマジ大丈夫かな、次行くか、ここで、よしオッケーオッケーオッケー、いいぞ、でブン、もう一度今、よし、いいぞ、で気をつけて登って、こっちだな、難しいよ、怖いよ、オッケーオッケー、いいよいいよ、でこっからまだ上かに乗って行って大ジャンプか、それとも左に行くのかしら、左に行って行く、落ちない落ちない、あ大丈夫だ、こっち側に一旦行くんだ、なんなのそのホログラム映像みたいなの、えおもちゃだ、同胞たちがどういうことだよ、あっなんだ、おーに吸われてる、え M ちゃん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 、いやどうなってんの、えいやだいぶ尺使って殺してくれたな、えここどうすんだ、ええ終わり、え終わり、もしかしてこれ、え嘘嘘嘘嘘嘘でしょ、単純にええー、今のは失敗だったんじゃないの、もっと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 、みんな起きた、うわー完全に今気抜いてためっちゃ無言だったし、え終わりなの今のが、エンディング、喉痛い、え何これ次どこ、ええあれララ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 ラ、イカレおじさん、いやこいつもやっぱりアンドロイドだよな、いや何してんの、あれ M ちゃん、いや
I'll be back ってこと？わかんない。わかんない。わかんない。全然わかんない。最後。いや、面白かったけどね。最後のあれはあれで、まあ失敗じゃなくて、ああなるべきもんだったんだ。いや、終わっちゃった。キープアウト。いや、めちゃくちゃいいゲームだったけど、いやー、考察のしがいがめちゃくちゃあるな。いや、まあでも、あらかたのストーリーは、まあ途中話したことだと思うんだよ。もうこの世界には人間はいなくて、アンドロイドしかいない世界だと。で、アンドロイドたちは、その感情を持ったおもちゃたちをもう殲滅しようとしてるんだけど、でも謎なのが、あのアンドロイドの組織の一番深く、あそこにあったあの意味わかんないなんか次元につながるようなあのオーラがあるやつ、あのオーラによって人形たちがまた息を吹き返したじゃん、最後。ってことは、どういうこと？いや、でもね、こういうストーリーを説明しすぎないゲームすごい好きなんだよ。すごく芸術性を感じるじゃん。なんか説明すぎるとさ、やっぱりその芸術もそうだけどさ、その見方で止まっちゃうじゃん。それってすごくもったいないと思わない？いや、まあもちろん作者が考えたストーリーが一本あるんだろうけども、それを説明されてそこで止まっちゃわないで、自分でさ、いろんなものを想像した方がさ、世界が広がるじゃん。それはさ、人工知能にはできないことなんだよ。人間だからこそできると思うんだよね。だからさ、このキープアウトっていう作品は説明しすぎないことで、その人工知能にはできない、この人間だからこそできるこの考察を巡らせてくださいっていう、そういうメッセージもあるんじゃない？考えすぎかな。